それでは次の案件に移ります。はい、それでは案件の2、市役所前駐車場の共用開始についてご報告いたします。令和6年1月下旬ごろより市役所前駐車場の整備工事を進めておりましたが、この度令和6年8月5日の月曜日午前8時よりご利用いただけることとなりました。長期間にわたる工事により市民の皆様や市役所周辺にお越しの方々には大変ご不便とご迷惑をおかけしたところであり、皆様のご協力に改めて感謝を申し上げます。市役所前駐車場は市役所赤レンガパークをはじめ東体育館など周辺にさまざまな施設があることから多くの方にご利用いただいている駐車場であります。今回の整備では区画線等を整理することで80台の駐車台数から20台増え100台駐車いただけるようになりました。また歩行者と車両の動線を分離しロータリーについては2つに分かれておりましたところを出入り口を1つにまとめることで逆走防止対策を講じ安全性の向上も図っております。駐車松については緑化ブロックを使用し既存の黒松を再移植するなど赤レンガと調和が取れた緑豊かな景観に配慮した整備を行いました。2ページ目をご覧ください。ご利用についてですが、車でお越しの方は国道から進入し、その後左折、駐車場内に駐車をお願いいたします。ロータリー内は安全の観点から駐車禁止とさせていただきます。駐車場内は一方通行にさせていただいており、お帰りの際は京都銀行 ATM と庁舎本館の間から出港をお願いします。自転車等でお越しの方は別館前に新設しました駐輪場をご利用ください。京都交通の路線バスの乗り入れにつきましては停留場所の移動にかかる運輸局への手続きやダイヤ改正等に時間を要することから10月頃を予定しております。3ページ目をご覧ください。また臨時でご利用いただいておりました市役所庁舎北西の臨時駐車場、海側の臨時駐車場につきましては工事の完成に伴って開閉させていただきます。東体育館から赤レンガパーク駐車場への車両の通り抜けはできなくなりますのでご注意ください。これらは使用開始に伴い利用者等のご案内を広報舞鶴8月号に掲載するほか市ホームページ等でも広く周知に努めたいと思っております。よろしくお願いいたします。以上です。それでは案件2についての質問をお受けいたします。質問のある方は挙手をお願いいたします。はい、よろしいですか。閉鎖される臨時駐車場って住むがいいだったわけじゃないでしょう、うん、何台ぐらい閉めてきたの。今の臨時駐車場企画制作家を目指します。大体50台ぐらいです、はい、新しい駐車場20台というのがあります。行ってこいってわけでもない。行ってこい要するに前の方がキャパが臨時駐車場がある方がキャパが、臨時駐車場50台だけどここの80台が止められなかった。あ、そうですか。そうですね。そうなんです。まあ、大体もちろんシーズンにもよるんですが、もともと先ほど説明した通り80台枠を持ってましたが、実は以前枠のないところもギリギリ止める車も結構あってですね、それが大体100台ぐらいだったので、一応計算としては収まるだろうと思ってます。はい、すみません。赤レンガパークの駐車場からは歩いて市役所までアクセス、はい、はい、レジャーボートが止まっている階段沿い、あ、できますね。はい、できます。それ歩けますね。はい、はい、自分のこと食べきって福井さんと従来より福井さんと通ってきて通していただけることもありますし、はい、他
かございませんか。はい、これなんかで電気スタンドですか、電気自動車のスタンドとかそういったものっていうのは設置されたりとかされるの。電気スタンドはこっち側の東側のところだけやね。はい、今のところ正面よってこれ、はい、まあ、今のところは設置できないです。よろしいでしょうか。はい、なければ2ページ目なんですけど、バス停の重心にってありますけど、要は左側で、まあ、例えば片方で下ろして片方で乗ってもらうという、そういう理解です。これですね、あの東西巡航バス2種類の東正面正面があるので、ね、それぞれなんです。なるほど、はい、これまでだと国道27号からこう市役所に入ろうと思ったら、はい、そこの左折する前にバス停があったわけですよ、はいはい、あそこに混雑してたイメージが若干あったんですが、そういう渋滞対策の緩和にもつながるという感じなんですか。大勢の通りです。ありがとうございます。その他ございませんでしょうか。はい、ではなければ案件2についてはこれで終わります。あとね、余談で結構ね、本当に逆走があったんですよ。あ、そうですか。本当にあったんです。うん、どう逆走、どういうですかね。出入りが2つあったんで、はい、本来で言うと、どっちから言うたらいいかな。西方面から来ると、最初の左側の入り口から入らなきゃ、入っていただきたいところを、うん、本来で言う出入り口の方から入ってきた。ATM のとこからこのベクトルの逆から入っていっちゃう。そう、ちょっと時計回りでないといけないんですけど、はい、左回りこう入ってくるの。あ、そうそうそう、それは過激ですね。初めて来る方は別館側が開いてたんですよね。そう、別館側のところから入れたわけですよ。以前その別館の横の道が、あ、いや、前から出入り口はもともとここ、はい、ここね、そこ開いてなかったでしょ。ここ開いてないですね、はい、出入り口はこの2つなんですが、そこから入ってきて、こう半時計回り、こう、そうそう、完璧な逆走です。完璧な逆走です。危なかったね。で、ここちょうどあの横断歩道が、ここもちょっと危なかったですね。これ逆走しないんですか。逆走しないと思います。まあ、ちょっと完成形を見ていただけると分かりやすいかなと思います。あ、そうなんだ。インドで流行りのこの道路からバーンとこう跳ね上がってトルとパンクしちゃうのかな。じゃあそこまでの施設はこれからできないんですけど。なんか逆走しない、なんか工夫がしたら、もう目視でその、バス停もありましたし、結構こうバスが視界を塞いだりするようなところもあったんで、あ、そうか、以前の駐車場ご利用じゃないですよね。すいません。ぜひ、はい、あの8月5日あの使ってみてください。結構、はい、まあ、いずれにしてもあのしっかりと広報を市としてもしてもらいたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、では案件2については以上で終わらせていただきます。